どうもこんにちは、ドンコメです。今回お伝えするのは、こちらの情報です。8月22日に実施された、横浜市長選挙は、投票率 49.05% で、前回よりも 11.84% 増加しました。人数に直すと、投票者数は、前回よりも、382,740人も、増えたことになります。一方で、158番線467人が、投票権を持ちながらも、投票していませんでした。これは、今回当選した、山中竹春氏の得票数、506,392票の、3倍以上もの数字になります。言い方を変えれば、有権者、310万人のうち、山中氏に投票しなかった人は、260万人もいるわけで、横浜市民の 83% にも上るわけです。投票した人の中だけでは、33%、3人に1人が支持したという結果ですが、有権者全体で見れば、10人に1人か、2人程度しか支持していない、ということを、データは示しています。ちなみに、林文子市長が、初当選した時の、2009年の選挙では、得票数が91番票、有権者数は、297万人だったので、有権者全体での支持率は、30% ほどでした。今回の選挙での得票数は、約19番票で、有権者全体での支持率は、わずか 6.3% ほどにまで、落ちていたことになります。12年という長い月日があったとはいえ、70万人以上もの、人たちが、林氏から、別な候補に投票したことになります。この、70万人という数字を、見ると、山中氏の得票数、50番票を、十分に上回る数字ですから、次の選挙で、心変わりされることも、ありえないとは言い切れないことでしょう。つまり、山中氏には、次の市長選挙までの、4年間で、信頼と実績を積み上げられなければ、再選は難しいと考えられます。では、山中氏は、市長の任期、4年間で、自身の思い通りに活躍して、実績と信頼を積み重ねることができるのでしょうか？それは、かなり難しいだろうと考えられます。まず、山中氏が前面に押し出していたのは、コロナ対策です。もしこの問題が、次の市長選の時までも、継続していた場合、その取り組みが、間違っていたという答えになってしまうからです。では逆に、短期間でコロナ問題が、解決した場合、それは実現したら喜ばしいことですが、どちらかといえば、国の成果というような気もします。横浜だけコロナに打ち勝つ状況というのも、なかなか考えにくいことでしょう。仮にそうなったとして、残りの期間で、何をするのでしょうか。選挙広報で、大きく打ち出していたことの、一つは、カジノの即時撤回です。しかし、これは短期的に取り組むことでしょうから、後半の実績と離れにくいはずです。代替案である、ハーバーリゾート構想も、実際の計画指導がこれからだとすれば、任期中の完成は、まず難しいのではないかと、考えられます。つまり、次の選挙までに、成果となるものが、間に合わないのです。これは、4年後の対立候補に、山中氏は、4年間何もしなかった、と言われる、口実を作ってしまうことにもなりかねないでしょう。では、残された4年間で、山中氏が、確実に信頼と実績を、積み重ねられるようにするには、どうしたらよいのでしょうか？絶対に必要なのは、副市長との連携でしょう。横浜市には、2018年から、4人の副市長がいます。当たり前ですが、全員、林市長時代に就任した副市長たちです。言ってしまえば、林氏の意思を継いだ人たち、と言えなくもないでしょう。このうち、3人は、去年4月に変わったばかりなので、任期はまだ、3年も残っているのです。残りの1人は、来年の、2022年3月に、任期満了となるので、この時に、山中氏に都合のいい人物を、当てがうチャンスは、あるかもしれません。しかし、副市長の就任には、議会の同意が必要となります。その横浜市会では、自民、公明が48人、山中氏を支援した、立憲と日本共産党が、合わせて29人であり、多数派ではありません。横浜市議会議員の任期満了は、2023年です。ここでも、山中新市長が、思い通りにいかない展開も、予想されます。このように、当選したからといって、山中新市長が、決して順風満帆ではないことが、よくわかるかと思います。もちろんそれは、他の候補が当選した場合でも、同じではありました。しかし、山中氏は、政治未経験者でした。これだけの逆境の中、いきなり市長という立場に置かれて、自分の思い通りの政治を、しかも、信頼と実績を重ねながら、行うことは、果たしてできるのでしょうか？